今日、ワイらより強そうな猫さん集まる。めちゃくちゃ強そう。プリングルズみたいなヒゲやな。突進してきそう。レギュレーション違反。こんなん睨まれただけで泡吹いて気絶するわ。カナダオヤマネコやで。強そう。悲しそう。魔法攻撃してきそう。拳で、飼い主はワンパン余裕定期。ブーカは、カードゲームチャンピオン。かわいい。